にちは、ブルーホースです。マーリーダイン開始秒でガーキャーキャーはい、ということでやっていきましょうか。もう、のっけから何やっとんねんって話なんですけど、おりゃ、まあ、復習のお時間です。前回からですね、まあ、前回はとりあえず冒頭銭の子をぶちのめして、なんか金よこせって言われたから、おっしゃいいでしょうと言って金的食らわしてやって、で、第6ステージですね、に入っていっているという状態ですね。はい。名前なんだったっけ？あ、フーラウーレン、んー、レッチオッケー、チャラチャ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 、3体に増えてるー。まあ、いや、一旦くらいダメージ受けてあげましょうよ。ほいっと。で、まあ、この、パートでできれば、なんか、オジンオズボーンを倒せたらいいかなと思ってるんですけど、今、オジンオズボーンって言っときながら、コンビのな、顔二人とも、浮かばないどころか、名前も知らないっていう感じだったんですけど、なんか、名前だけはあれだよね。なんか、パンクブーブーみたいな。全然違うわ。パンクブーブーは知ってるけどね、さすがに M1 チャンピオンだからね、あの時は面白かったんだけどな、なんかいまいち売れなかったよね、あれなんかな、フリートークとか下手だったからとかなかな、それともあれかな、こう、なんか特別ブサイクでもなければ、なんか特別、なんかかっこいいわけでもないみたいな、あれだったら、おう、なんかめっちゃプカプカ言ってるけど。一言としてあれがオズボーン、オズボーンじゃねえ、オズボーンか。あー、くもくもましにパワーアップできなくなっちゃう、あれなのかな、おい、マリオ。マリオやっつけろ、そんな、マリオやっつけろー、うわお、いっぱいいるな。そういう時は雨が降っていけー、いけ、てかもうあれか、雲、水蒸気を発生するために水の石がたくさんいるよっていう、そういうお話になってくるのかな。まあもうちょっとレベルアップするし、まあいいか、ティーポコピー、メガマがでっかくなっちゃったー。え？あ、普通に発動させてやがる、こいつ。なるほどね。一旦、生み出すけど、攻撃はできましぇーん、みたいな、そういうことか。じゃあ、クリを。クリってこう。うわ、攻撃しごい。ふい！あ、ちょっと早すぎた。ちょ、ごめんなさい。すいませんでした。すいません、許してください。で、何こいつ、10ゲーム。お前、カメラ持って撮影しろよ。1996年には仲間だったでしょうよ。ほんと、トゲソだらけになっちゃう。こいつって昔も今も嫌な攻撃してくるんだよね。そう、しかも嫌なカメラワークでさ、スーパーマリオ64の時はすっげー困らされたからね、ほんとにもう、マジで勘弁してくださいよ。目玉がでっかくなっちゃった。シュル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 。いた。ピケポポコピーン。オッケー。で、帰ってくんかい。よくよく考えたらあれだよね。普通にこれ、命をこう、なんか、ゴリッゴリに削らしてるというか、なんかね。で、これなんか行ったら、なんか適当な場所に現れてくるよって言って、真ん中行かなきゃいけないんだよね。あれ、真ん中に行きたいけど、真ん中に行けない。行ける扉もあれば、扉これなんて言ったらいいんだ、行けるところもあれば行けない。行けないですね。どうやったらいいんだろうね。こっちではない気がする。はい、もう久々にやるとね、どうしてもね、どこが抜け道なのかっていうのが全くもって分からなくなっちゃうからね。という言い訳をしながら真ん中にさえ行けば、ここに出てくるんですね。で、これはコイン？あ、やった、10枚。そう、あの後ね、前回パートの後ね、達人っていうバッジを買ってさ、散財してさ、結果さ、73コインしかないの、ほんと。しょうもない。お、なんだろうな。シワッスー、こんなところのお客さんに久しぶりだわ。あたし、ババア、バラのせいよ。あなたにやって嬉しいわ。せっかく記念されたのに誰も見てくれない。嫌だもんの。さ、あたしをよく見て。これ、いいえって答えてたのかな。照れなくてもいいのよ。ああ、すげえポジティブなやつだった。あたしが目の前に恥ずかしい、そんなことが言えないでしょ。いいわ。じゃあ、代わりにこれを褒めてちょうだい。めっちゃマリオ、もう欲しがってんじゃん。はい、変な奴らがいるってね。はい、くもくも、うっとり、え？やだわよ、すいね、困るの？そんなこと私に関係ないもの。なんだ、同じフラワーランドでもあれなんだね。ちょっとかわいそうかもね。同じフラワーランドの住民なのに、なんか、いざこざってわけじゃないけど、あれだね。いたずらをし合ってるというか、全然仲良くないんですね。でも、これはこれでいいんだけど、どうしたらいい？シャボンの実がないと、なんかどっか行けないんでしょ？これ、ね。シュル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 。なんかでどっかで手に入れなきゃいけないはずだったよね。なんかでどっかで手に入れなきゃいけないはずだったよね。すっげえざっくりとした言い方なんだけど。まあいや、とりあえずじゃあこっち行って、パンダ。あ、戻ってこれた。下行ったら、
下行ったら手に入るあれはないのか。これただくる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 回るだけか。こいつ行ったらなんかどっか出てくるとか。あ、違うね。はい、了解了解。じゃあ出ていきましょう。バイハハーイ。あ、ちょっと待って、復活してんじゃん、めんどくさいわね。シャボンの実って、どうしたらいい？あれ、でもこれで、ん？ん？あれ、ちょっと待って。だってシャボンの実がないとさ、ここ行けないんでしょ？そのシャボンの実はどうやって手に入れるの？めっちゃいいやつなんですけど。おいら、おいら、シャボンの実がねえとダメだっつーっつって。あ、ちょ、待って。シャボンの実はどこだ？めっちゃニコニコしてる。でも、こいつは関係ないし。え？ちょ、待って、わかんない、わかんない。わかんないことになっちまったなぁ。で、こっちはだって、あいつがないとダメでしょ？じゅ、あれ、あれ？トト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 無理。あれ？ちょっと待って、次に進む場所が分かるまで一旦グダるからカットしようか。ちょっと待ちよう。手当たり次第喋っていくしかないよ。え？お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 ？タラララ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 なにめっちゃ綺麗な実ゲット。これ食べたらなんかHP とフラワーポイントが50回復するとかなんかそういうオチになりそうな感じがするね。あ、しれっとレベルアップしております。レベルアップしたおかげでここに来る途中に敵2回戦ったんですけど、ね、ムカつくことにね、 あれこっちだってるっけ、違う、あー危ない、あーめんどくせえな。相変わらずめんどくせえな。はい、はい、はい、はい。そう。ちょ、めんどくさいとか実況中に言っちゃダメだよね、本当にね。そ、見てる人の方がめんどくさいからね。泣いちゃうよ、そんなのね。もうせっかく生きり立てた息子さんがね、もう泣いちゃうからね。よくない、よくない。うん。ということで、まあ、それはいいでしょう。それはいいんだけど、それはいいんですが、そう。何の話したっけ？何の話したか思い出せなくなったから、まあいいや。で、こう言って、こう言って、こう言って、あれ、あれ、こっちか。ここからの、こっち。チュイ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 。さあ、よこしたまえ。貴様のその、御霊をよこしたまえ。何か見つけたクリスタルのみ。あ、ステッキーン、そっちのがこんな石ころもずっとさ、あれ返して。でも、実ってことはあれだからな、腐る可能性あるってことだけ覚えとけよ。うん。腐ったら終わりだからな。石は、腐るどころか、磨けば、磨き続けるほどに光り輝き続けてくれるからな。ダイヤモンドとかさ、ルビーとかサファイアとかさ、エメラルドとか、そういった鉱石系がそうじゃないですか。結局、どういう風な磨き方、あれってか、あいつこいつ、しばかなかったっけ、あいつ。しばいたのになんか復活してやがる。なんてふてぶてしい野郎だ。ということで、チャラチャチャチャラーン。こっちだっけ？あ、そうだね。ってことは、ペアレテー。ピンキーちょうだい、ピンキーちょうだい。ぴょん、ぴょん、ぴょん。ファッサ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 きらめかないパンジーさんだね。きらめかないパンジーさんはいらないパンジーさんだね。よし。で、シャボンの実ゲットしたら次いけると。で、なんかあれだね、調べてたら青い実を井戸にぶち込むと、クールーじゃないくて、なんかあれが手に入るらしいですね。フラワー節約。ああ、自分で入れたらいいのに。あ、水の石。オッケー。ここピーン、はめたというか、ただ置いただけというか、もう、いっそのこと、そういう細かい話は大丈夫ですね。で、そうすることによって、お礼は特にもらえないけど、向こう側があれってことですね。どれだよ。うわー。オッケー。
たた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 寝てる。なんかくれるんだっけ。水だわ水、幸せよし水。ああそういうことか。しょ、お、そうですか。太陽が出てないからあれだね。水蓮を助けてくれたんだからあなたならきっとできるんだもの。何の自信だ。それはいいんだけど、それはいいんだけど、その自信はいいんだけど、自信、ウルトラ自信はどうでもいいんだけど、あれですね。シャボンの実。シャボンの実って面白いよね。なんか名前がもう面白いよね。ペペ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 。ちなみになんか黄色の実だったか赤い実だったかやったら、料理したら、ただのフレッシュジュースになっちゃったね。うん。違う、パレた。パレパレピピピ、パレピピピ、あなたのお家はどこですか？名前を聞いたらカラカラ砂漠。あんてーあ、めんどくせえ。戻っちゃった。だからめんどくせえって言ったらダメなんだって。お客さんの方がめんどくせえんだからさ。パパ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 パ。よいしょ、よいしょ、はい、ピッと戻りましょう。ギャン泣きピッピのプップップーのさ、さらにもっこいピッポー。チャラチャチャー。そろそろポコピーかな？うん、ポコポコポコピーかな？いやー、にしてもよくできてるよねー、ほんとに。ということで、お願いしまーす。あ、ちょ。お願いします。おっす！オラ、シャボン！悟空かな、こいつは。あんた話わかるねー。うぐ。つまりこいつのゲロってことですね。どうなんだろう、ゲロ。ゲロゲロの実。食べたものをありとあらゆるものをゲロうことができるゲロゲロの実。おう！なんか問答無用でバトルをさせられてますね。ちなみにこいつをぶちのめすことによって逃げるかな。こいつ戦う気ないもんね。グーインカメック、こいつなんだっけ、防御力上げるんだっけ。3。ああなるほどね。で逃げますと。ですよね、臆病者が。お前そんなんで、ダイバーをクッパ様、私はあなたのご主人でございます。逆だ。あ、私はあなたのご主人様です。だったらカメックがご主人様になっちゃってるよね。失敬失敬。なんかいっぱい葉っぱが落ちてる。丸太が開く仕組み、優しいよね。あ、ちょ、いや、なんだ、見えない葉っぱに、見えない葉っぱに阻まれ、あ、何にも出てこないんかい。いる。お前自身落ちてこないんだもんな。うわ、こいつマジでうざいな。マジでうざいな。邪魔な。爆発させれば壊せるんじゃないか。なんで。ドンチャラチャチャチャララチャラチャラチャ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 。ドカーン。ドカーンなー。FP6 っていうのが辛いよね。あいつ、あれかな、トゲゾウをさ、攻撃したら、しれっと戦えるとかってそういうオチなのかな。あ、ちょ。もう一個あった。なんか急にゲルド族みたいな音楽が流れている。チャラチャチャン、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 チャンチャン、チャンチャン、チャカチャチャンチャン。あ、違ったわ。危ね。踏みつぶされるとこだった。こう、もっと前にいたら、あれだったね。で、なんか、部下の仇を取りに来ようと言って、ポコピー、シンプルに HP50 ってなかなかやりよるけんね。あ、こっち向いてくれてる、すごい。眠そうだね、おやすみ。俺は太陽だよ。いや、太陽だったと言うべきか。いやいや、ずっと太陽でしょ。なんで、じゃあ、俺、元人間だったんだよねって犬になったりはしないからね。まあ、男から女、女から男になる可能性はあるけど。え？無理せずお帰りって言われたんだけど、じゃあ帰ろう。どうしたの？これ帰るタイミングでなんか出てきたりしない？あれ？あれ？あ、ちょっと、あ、いた、やっぱりさ、メチレスクの兄さん、キルラーン。でもなんで敵から急にま、ね、仲間に寝返ったんだろうね。いや、お兄さん、お初めにあんた周り寄ってんだよな。俺の名前ポコピー。マイケル。ジャクソン？ジャクソンだ。俺はジャクソンだ。オズモンですから命令されてるからな。俺様ジャクソンが、決まったら、よし、やるぜ。ねえ。じゃあ何かやらなきゃいけないことがあるのかなみたいな。ねえ、急に。ジャクソン、カッコ、ハテナ。で、ジャクソン、カッコ、ハテナ。どうだ？
あとジャクソンだってちょっと変わった主義目だ。最大 HP50、 攻撃力4、パイプをぶつけてくるよ。でもジャクソンとかマイケルとかポコピーとかいろんな名前っての本当の名前は何？あ、本当の名前はですね、タケルですね。ほっ、あ、タケル強いな。さすがタケルだ。よし、キヨシ。よし、で、サトル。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 あー、大したことなかった。ぬぬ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 。ここ、画面外から攻撃してくるっていうところかな。でも、こいつの攻撃ってこれだけ？他にないの？つまんない。パパつまんない。ぬぬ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 。ほい。よいしょ。ただな、スターポイントがあんまりないからな。でもよくこいつさ、こんなさ、ボコボコに攻撃しておいてさ、俺やっぱ仲間になるっちゃーってさ、なんかそんな簡単に寝返れたよな。なんか洗脳でもされてたのかな。しょぼーん。お相撲だけにしょぼーん。ごめん、何のかかってもない。いやな、俺の負けだ。覚悟ができてて、今更逃げも隠れもしねえ。煮なり焼くなり、ステーキにするなり。僕な。彼女なのかな。私の大事なポコピーにひどいことしないで。お、俺のことをジョナさんって呼べ。はい、先月、そう、船長で、ちょっと役所に届け出しましたか？はい。なんだ、ただの恋人かよ。今のは聞かなかった。とにかく、俺は男と男の勝負のわけに、今更お前がしたし、お前、ポコピー許してあげて、お相撲の命令したかっただけなの。いいよ、許してあげるよ。これ許さないってなったら、あれかな、ポコナが、じゃあ、私だけ戦うわよって、HP500、攻撃力20とか出てくるかな。だとしたら終わりなんだけどな。わけわかんない。はい、俺が求めてたのは、刺激だ。何さ、あなた一体何のために頑張ってるんだ。なんでジョナサンなの。ジョナサンのかっこいいし、なんかポコッとしてピーって感じでさ、何なんかちょっと擬音語で言えないとこみたいな、常にチンチンに攻撃受けてるみたいな。聞いてた。いや、分かってくれ。おかわいい、お前のために、ね、妹なのかな、それとも彼女なのかな、どっちなのかな。ふ、お前のそんなとこも可愛いんだけどなって言ってる時点で、なんかあれだけど、ちょっと待って、お仕置きでギッタンギッタンに強いってことはもう力関係が見えてるじゃねえかよ。ああ、お前に負けないくらいってことは、やっぱ彼女の方が強いんだな。そういうことだな。あばよー。なんか強引に仲間になりました。別にいらないんだけど、こいつ。ちゃっちゃっちゃー。まあでもこいつがいないとな。結局な。早く帰ってきてね。ポコピー、乾杯。Let it be, let it be, let it be, let it be.チュチュチャラチャチャポコピーだったったということで、生きるようになりましたので、これでもまた企業のところに戻ってこなきゃいけないのかな。うわぁ、芸術、青春の爆発だね、こいつも。いい男じゃねえか。とか、羨ましい男じゃねえか、こんちくしょうめ。ということで、じゃあこっち行きましょう。なんでステータスを出したのかは謎だけど、とりあえず、ポコピー、ポコピー。あれ？これど真ん中でやんなきゃいけないのがめんどくさいね。ポコピー、ポコピー。チャッチャッチャラチャッチャー。ポコピー、チャッチャッチャー。チュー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 。めっちゃ高いやん。え、これを？違うな。ん？やばいやばい。わかんなくなってきた。ああ。よいしょ。滑ります。で、ほい。違うな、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 違う、違う、違う。で、こうして、で、こうだ。なんとも恥ずかしい。よいしょ。ちゃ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 。でも今お前と、今お前で戦ったらとんでもなく大変なことに。ちゃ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 。とりあえずクモクモ。あー、電撃ビリビリ必殺カメカメにするんだったかな、こいつ。だとするとめんどくせえな。まあ、いっか。トゥ、トゥ。オッケー。え、チュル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 。ですよね。ですよね。もう分かってた。もう分かってたよ。イエローカメックはもうその名の通りってこと。あー、だだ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 だ
ビリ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 直接ダメージ気をつけようねで逃げるバイバイ。気をつけてくださいですじゃあカメックババシャマー。カメックババってでもね本当になんか強いよね。あでもカメ、ね、すげえ雷特感くれんだ。そいつはなかなか粋なやつです。ダーチョー近づいてくんじゃねえよくせえ。うわーいっぱいやがる。なんてキレッキレなやつらだ。仕方がない。あちょ待って。あれこれはまずいんじゃねえかまあまあ。一体ずつしか削れないよね。まあいっか。どちらにせよ一体ずつしか削れねえんだよ。あいてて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 あいてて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 て。あいてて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 っていうのはもういいとしてよいしょほいほいオッケー。あでもこれあれだな死ぬな死ぬ可能性が高いなよいしょあいてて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 て。よいしょこれで一旦はなんとか生き延びれそうですね。最悪の中すれば大丈夫だから初手中バイバイチャチャラチャうんパカパカパカペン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 。よし、あー、危険でピンチ、危険でピンチ、やばいやばいやばい。おい。オッケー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 。チャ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 。あ、おーおー、また雷ドッキーンだ。ドッキドッキーン。ぴょーん。どうしよっかなー。まあ、じゃあ。まあ、一旦ポコピンしとくか。別にポコピーじゃなくてダメってこともないからね。チャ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 。で、増えるものがまあ、とりあえず。最悪チューしてなんかあれですわ。マリオの奥底からみなぎるものさえあれば大丈夫かなと思うので。ちなみにこれはペロン。あれペロンチ終わったか。さあ、ボックボックにして、いや、あれまだ先か。あーしかも、もう、おめえさんはめんどくせえからいいです。ボックボックにしてやんよ。ボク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 ピー。ティー、ティー、ティー、ティー。あーちょ。お前やめろって、高校のデリケートなんだぞ。そんなのも壊れちまうだろ。おれ、叩くなっては、高校生はまた高校また合わせないなっちゃうだろ。おれ、ティーティーティー。あれ、お前は気づく、おっそ。ほんで、向かってくんの、はいや。ちょっと待って、めちゃめちゃいるべーめちゃめちゃいるべーこれ先にチューしといた方が良さそうだな、ね、まあいいやチューチューむちゃあいろんなものがたいろんなものが立っちゃうわどういうことだよチャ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 パカパカパカってかクリオにしてる意味なくないよいしょ、課金。よいしょ、あふい、課金。で、誰がビリビリ。お前か。お前がビリビリ。でも、こいつビリビリになったところであんま意味なくない?よいしょ。まあ、じっくり行きましょう。よいしょ。そうだよね。だって、こいつ直接攻撃してくるわけじゃないもんね。卑怯者だからさ。あー、なにあ、違うわ。あ、違う。めっちゃ卑怯者じゃん。わお。そうなると、くっそめんどくせえな。おい。あー、なんだ、なんだ、ハンマーで攻撃したらあれなんだ。じゃあ、とりあえず。そっか、でも一旦起きなくなるんだよね。あ、しかもビリビリのまんまなんだ。よいしょ。あ、痛い。てか、まあ、ビリビリで攻撃する方がいいんじゃないの?あなたもさ、なんか物理で殴ってくるよりも。なんでそうなっちゃう?痛いーなんでそうなっちゃうんだろうね。まあ、いいんだけどさ。と、まあ、体力に余裕があるときは、ふんあ、ちょっと、マジでこいつの攻撃を守れないんだけど、なんで?まあ、いっか。よいしょ。とりあえず、うざい。伊達メガネがうざい。本当に目が悪いのかどうかわかんないもんね、あなたね。よいしょ。3くらいよこせ、3くらい。あ、3くらいよこしてくれたわ、ちゃんと。
オッケー、いかん。じゃあおしまいですね。めっちゃ曇ってるやん。なんでこんな継ぎはぎだらけそうなあのマシーンであれだよね、雲作れるのかっていうのが謎というか不思議というかたまらないよね。チャカチャチャカチャチャン。うへー、やっぱり負けちゃったよ、やっぱり。ということで、なんだ、追っ払ってやったぜ。さあ、マリオの兄貴って言うけど、おめえ何もしてねえかな。うらうら、あ、ちょ、うら、な、何、10回くらい。あ、ちょっと待って。これなんか違うところからもやらなきゃだね。そういうことか。違うところからやることで、ブーン。ちょっと待って、そんな近くにいたらマリオも巻き込まれない、大丈夫？あ、なんかバイキンマンがドキンちゃんになっちゃったみたいな。ほーのー、グフが晴れたぜ、俺の出番だ、ヒャッホー。なめんじゃねえぞ、お、太陽の光じゃあ。お、太陽やんけ、太陽やんけ。ちょっと待って、こいつ関西弁やん、急に。眩しい太陽の輝き、水面で、私がもっと美しくなっちゃうわ。ですよね。多分それらしいこと言うかなと思ったんだけど。わあ、太陽、ここにいるの悪いことばかりじゃない。なんだか元気が出てきたわ。ダンス、ダンス、タイプワイル。なになに？お次は何をしますか？お次はですね、すっごい穏やかな音楽が流れ始めてきたね。で、41。まあもう、こいつら全員と戦ったところでオズボーンを倒してもあれだ。オズボーンじゃねえ、オズボーンを倒してもあれだから。もうええって！あっ、やっちまった！しかもめちゃくちゃ多い。どうしよう。まあ、一体一体確実に始末していきましょう。あ、ちょっと待った。違う！お前なんか使ったってクソの役にも立ち上がらねえって。バーロー！ああ、やっちまった。本当にやっちまった。どうしよう。じゃあ、あなたがどのくらい。あ、外れやすくなるだけか。しまったなぁ。いや、本当にやっちまったなぁ。しかも3回はシュビビンコーラの方がマシじゃねえか、まだ。あ、シュビビンコーラと一緒か。うわ、カスみたいな攻撃やな。しかも4使う？しかも4使う？ほんまにカスやん。うわぁ。マジでカスって。うわぁ。だからココピーなんだよ。もうポコッとしてピーだよ、ほんとに。そんで、めちゃめちゃ進むの。早いし。まあ、どこにいても攻撃できるっていうのは、ある種ね、地上しか攻撃できない。ピンキーちょうだいよりはマシかもしんないけどさ。ちゃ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 かちゃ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 かちゃちゃかちゃちゃよいしょ。ほい、呼んじゃあ行きましょうか。どうしようかな。時間が時間だからな。次回にしよっか。30分くらいなってるもんね。とりあえず上に行ける状態にだけしてしまって、終わろうか。よいしょ。こいつに話しかけなきゃいけないのか？ありがとう、マリオ。よくやってくれたの。登ってきたわい。登ってきたけんの。おー、ほいほいほい。土が見えてる場所でやる。あー、それまでできなかったのね。あ、ジャックの、めっちゃブチ切れられてるやん。なっちゅう植え方や。はい。で、これで、なんかすごい、ニョキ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 、ジャイアントジャック&マムのキース。むにゅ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 むに自然界というもの分かってないよね、これね。こんなにいきなりニョキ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 生えてきたらビビるっちゅうねんって話でさ。ちょっと待って、後ろに、アメとサクランボとウンチがあった。あ、ジャンチャージ S いいな。ジャンチャージ S でもつけるか。雲の木。ん？しょんぼり。よし！じゃあ、一旦キノコタウンに戻って、やることやって、ボス戦に挑みましょうか。ということで、今回のパートは以上でございます。最後までお付き合いいただきまして、どうもありがとうございました。次回またお会いいたしましょう。そしてチャンネル登録ボタン、グッドボタンもよろしく。ではまた、おやすみなさーい。